こんにちは、奥山と申します。この度はジャッキアップの解説動画をご覧いただきありがとうございます。私はですね、20年近く自動車整備士の経験がありまして、国家2級整備士自動車計算員を持ってますので、その経験を生かした内容でジャッキアップの解説動画を撮ってみました。今まで YouTube にアップされているジャッキアップの解説動画はですね、安全性に関する注意点がほとんど解説がないので、その部分を補おうと思って作りました。詳しく撮っていくとですね、約40分ぐらいのボリュームになってしまいまして、有料で配信する予定だったんですけども、このジャッキアップっていう作業はですね、一つ間違えれば死亡事故につながるような大変重要な作業ですので、一人でも多くの方にご覧いただきたいと思って YouTube で公開することにしました。それではどうぞご覧ください。このビデオの使い方なんですけども、最初から最後までですね、通してみるようにしてください。というのはですね、最初のフロントジャッキアップの項目で、ジャッキの使い方とかですね、あと選び方、あと重要な注意事項なんかを説明してますので、必ず最初から通しで見るようにお願いします。それではフロントジャッキアップの説明から始めます。今から AE86 を使ってフロント周りのジャッキアップ方法を説明したいと思います。まずですね、必ず必要になるのがこのガレージジャッキですね。こちらはアストロプロダクツで購入したものです。1万5000円ぐらいでですね、購入できますね。耐荷重が 2.5 トンって書いてありますね。これ自分の車の車重に合わせてですね、適用のものを買ってください。で、購入する時のポイントなんですけども、この車輪がなるべく大きいやつがいいですね。で、なおかつこの車輪の幅が広いやつ。ホームセンターなんかでこれより一回り小さいものが売ってるんですけども、それは耐荷重は同じ2トンとか1トン半とかで、普通の乗用車を持ち上げるには十分なんですけども、安全のためにですね、なるべくこの幅の広いものを購入した方がいいと思います。で、ここの高さですね、よくここの高さが低くて車高の低い車でもジャッキ使えますよっていう風な謳い文句のジャッキがあるんですけども、結局ですね、この部分がこう高いとですね、車の奥まで入らないので、ここの部分の高さを気にしてくださいね。で、本当にここの部分が低いですね、低床ジャッキっていうのはエアがないと使えないですし、で非常に高価ですね。15万ぐらいするので、安いジャッキで低床車もできますっていうのは、本当にここだけ低いので実際には使い物にならないので、そこはですね、注意して購入してください。ジャッキの使い方なんですけども、このジャッキの場合はですね、組み立て式でこのロッドとこのロッドを組み立てるんですけども、どのジャッキもですね、こういうグリップにどっか回すところがついてまして、こう右に回して動かなくなるところまで回して、でこのようにこう動かすとジャッキが上がるようになってますね。一番上まで上げた状態がこんな感じですね。でこのようなジャッキですとですね、このシャフトも分解できますし、車に積んでおくこともできますね。このタイプのものですとかなり重さがあるんで、ちょっと女性の方だと車に積めないかもしれないですね。かなり重いですね。かといってちょっとホームセンターで売ってるちっちゃいのはちょっとおすすめできないですね。いろんなメーカーのものも調べて購入した方がいいと思います。おすすめのジャッキがあるんですけども、これマサダっていうところの SJ30H っていう、3トンまで上げられますね。これはプロの整備工場でも使ってるんですけども、私はですね、ちょっと自宅でどうしてもですね、クラッチ交換とかもやりたかったんで、高さですね、こんだけちょっとリフトアップできる高さが違いますんで、この違いが結構大きいんですね。右のジャッキぐらいまで上がらないと、クラッチ交換はちょっと無理ですね。で使ってみてですね、圧倒的な違いっていうのがですね、この部分ですね。ジャッキを下げるときにこの部分を左に回すんですけども、左に今回してみますね。下がってきてますね。でこの左に回した時にですね、ジャッキがゆっくりスムーズに下がりますね。
でこちらのですね、アストロプロダクツのジャッキの方はですね、このグリップを回した時にジャッキが急激に下がるんですね。結構これ慣れててもですねドキッとする時があるんで、できればですね持ち運びもしないと、自分のガレージで使うっていうんだったら、奮発してこっちのマサダのジャッキを買った方がいいと思いますね。買った時に4万5,000円ぐらいだったと思うんですけども、元は取れると思いますんで、これからですねいろいろプライベートで整備をしていきたいという人は購入することをお勧めします。リジッドラックですね、通称馬っていう風に皆さん呼んでますね。ジャッキアップした時に必ずこれセットしてくださいね。YouTube なんかでですねこれ馬かけずに作業してる人を時々見るんですけども、実際に死亡事故がですね何年かに1回とか起こってますので、必ずこの馬はかけてくださいね。馬はアスファルトの上で使用しないでください。特に炎天下でアスファルトの温度が上がっている場合は、ここの馬の足の部分がアスファルトにめり込んでしまいますので、アスファルト上の使用はやめてください。あと油圧パンダジャッキですね。ガレージジャッキを使う前にパンダジャッキで片側を上げます。車載工具のパンダジャッキでも別に構わないですね。この油圧パンダジャッキとても楽に車が上げられるのでおすすめですね。ここのところをですねこう右にキュッとするとバルブが閉まりますね。でこれこの棒をこう差し込んでこう使うわけですけども、手で今動かしてますね。こういうふうに楽にススススッと上がりますんで、さっき説明したちっちゃいガレージジャッキですね、あれ買うんだったらこういうのを買った方がいいと思います。多分ネットとかで1万円ぐらいで売ってると思うんですね。これアストロプロダクツで買って今は販売してないんですけども、輸入ジャッキの欠点なのか何なのか分かんないんですけども、このバルブをですね緩めた時にちょっと急激に下がる傾向があるんで、油圧パンダジャッキマサダでも作ってるんで、マサダ製だと1万円ぐらいするかなと思うんですけども、マサダのジャッキを買った方がいいかもしれないですね。アストロプロダクツを悪く言ってるわけじゃないですよ。これ多分これなんかも確か5,000円ぐらいで買ったんで、非常にですね懐には優しいので、使い方さえですねしっかり間違えないようにすれば、十分使えますんでね、ご自身でいろいろ調べてベストなものを購入してください。それではフロントジャッキアップに入りたいと思いますけども、ここのですねタイヤ外す用事がある人はですねホイールナットを緩めておいてくださいね。ジャッキアップしてからじゃ緩められなくなりますんで。ガレージジャッキを車の下に入れるために片側をパンダジャッキで持ち上げます。分かりやすいように黄色いマスキングテープで印をつけてありますが、その下に切り欠きが見えます。ほとんどの車はですねこのジャッキアップポイントに切り欠きがついてますので、この切り欠きと切り欠きの間にジャッキをかけるようにしてください。まずパンダジャッキのバルブを閉めます。パンダジャッキをジャッキアップポイントに当てます。ガレージジャッキが入る高さまでパンダジャッキを持ち上げます。これぐらいの高さまで持ち上げればガレージジャッキが入ります。スロープを使ってガレージジャッキを入れる方法もあるんですが、スロープの場合ですね車を自走させる都合上場所を取りますね。その点こちらのパンダジャッキを使うやり方ですと場所を取りませんので、前輪だけ後輪だけ上げる場合はこのやり方の方がいいと思います。4輪をジャッキアップするときにはスロープが必要になってきますので、4輪ジャッキアップの項目で説明します。で今回はですね、皆さんがおそらく最初に買うであろう比較的価格の安いガレージジャッキを使ってジャッキアップしてみたいと思います。でパンダジャッキで片側上げてありますので、ガレージジャッキが奥まで入りますね。ジャッキのお皿をメンバーにかけます。86ですと
サスペンションクロスメンバーって言いますね。通常メンバーっていうんですけども、車体に対してね横に走っている骨格部分をメンバーっていうんですけども、特にですねこの86の場合はこのメンバーの部分にですねサスペンションのロアアームという部品が取り付けられてるんで、そういう車はですねサスペンションクロスメンバー、よくサスメンっていうふうに略していますね。でそこのサスメンにジャッキをかけます。でこのまま持ち上げていきます。ジャッキアップポイントをもう少し詳しく解説したいと思います。こちらがですねガレージジャッキをかけるポイントになります。ガレージジャッキのお皿を外してきたんですけども、ここの出っ張りのところがですね、万が一滑ってもここにこう引っかかるような、ちょうどこのくぼんでるところをここに持ってくるようにかけるとより確実ですね。どっちにずれてもこの爪が引っかかりますね。もしこういうふうにかけちゃって滑るともう結構滑る量がこう多くなってしまいますので、万が一でもここにこう引っかかりはするんですけども、これだけ滑る量が多いと危険ですよね。やっぱりここの溝にはめた方がスライド滑る量が少ないのでより安全かと思います。こちらにもかけられないことはないんですけども、何かあった時にですねこちらのエンジンのオイルパンですね、こっちへ傷つけてしまう場合がありますんで、やっぱりこっちにかけた方がいいと思います。ガレージジャッキでジャッキアップしたらランダージャッキを抜いてください。今見ていただいたようにガレージジャッキを上げていくに従ってガレージジャッキは車の奥に入っていきますね。実はですねこのやり方はですね基本に忠実な作業のやり方ではありません。整備工場のようにですね床が強固で平滑な場合にだけこのやり方をとってください。強固で平滑ということは床が頑丈で平らで水平でっていうことですね。なぜかと言いますとこの場合はですね車のサイドブレーキを引いてありますのでジャッキアップをしていくに従ってガレージジャッキが奥に入っていきます。でもしですね床が強固で平滑でない場合ですね、こういう車輪にですね小石がはまったりして、もしガレージジャッキが動かなくなった場合ですね、で車体はサイドブレーキを引いてあるから車体も動かないですね。そうするとどうしてもここに力がかかっちゃいます。このメンバーとジャッキのお皿の接触面に力がかかってこの部分が滑ることになりますので、非常に危険なんですね。そういう理由でですね通常はサイドブレーキを下ろしてジャッキアップしていくに従って車両がですねこちらの手前の方に移動するやり方をとります。今ちょっとサイドブレーキを下ろしてきましたんで上げてみますね。ジャッキ動いてないのが分かりますかね。ジャッキが奥に入っていかない分車が手前に移動しているわけですね。ちょっと分かりやすいようにマスキングテープを貼ってみました。でこれだけ車両が前方に移動しますね。このやり方の方がですね路面の状態が悪くてですねこのジャッキの車輪が何かに引っかかった場合にですねこのジャッキアップポイントがですね滑ったりずれたりすることがないということですね。ただですねこの作業方法もデメリットがありましてですね、この馬をセットするときにこの状態からですねジャッキを下げると車が後ろに下がっちゃうわけですね。なのでそれに合わせてですねこの馬をですねずらしてあげなきゃいけない手間がありますね。で今試しにですねサイドブレーキをかけてない状態でジャッキをちょっと下げてみますね。この分だけちょっとずれてるんでこうやっていちいち馬をずらしてやらないといけないんですね。ですので整備工場なんかで作業する場合はですね床がですね強固で平滑なので、通常サイドブレーキを引いて作業することが多いですね。実際はできれば基本に忠実に作業した方がいいと思います。それではですね
馬の高さを合わせて車の下に入れますね。今回こう一番下で馬をかけます。ね、ベコってへこんでますね。買った時からこうなってるんですよね。これ余談なんですけど、これジャッキアップに多分失敗したんでしょうね。なんかこうパンダジャッキかなんかここにかけて無理やり最初分からずに上げちゃったんでしょうね。こちらの馬の溝をこちらに合わせます。この取っ手をね左に回してジャッキを下げていきます。マサダのサービスジャッキと違ってですね、この左にこう回した時に、急激に下がる傾向があるので、注意してくださいね。下がったと思ったらこうすぐ右に締めるような感じで少しずつ下げてください。ジャッキアップポイントの様子を横から見てみましょうね。今サイドブレーキを引いてやってますので、車体はこう後ろにずれないと思います。じゃあ今ちょっとジャッキを下げてみます。これで馬のセットが完了しました。それではこの後ジャッキダウンのポイントについて説明します。作業が終わったらジャッキをかけて馬を外します。この辺でジャッキ下げるのやめてください。この時点でパンダジャッキをかけます。車がちょっと上がるぐらい上げれば大丈夫ですね。下げます。で最後にパンダジャッキを下げて取れば完了ですね。以上でフロントジャッキアップの説明を終わります。それではリア周りのジャッキアップ方法を説明します。この項目ではフロントとの違いだけをかいつまんで説明します。ジャッキはですね、こちらのアクスルハウジングのこの中心のところにかけますね。アクスルハウジングのことをフォーシングってよく言いますね。それではジャッキアップしていきたいと思います。フォーシングはですね、丈夫なんでそんなにジャッキアップポイント気にしなくて大丈夫ですね。このデフのところの真ん中にお皿の中心と、フォーシングの中心が当たるように上げればいいだけです。あとこう馬をかけてジャッキダウンするわけですけども、フロントの時に説明したと思うんですけども、このままだとフロント周りはですね、サイドブレーキ当然かかんないんで、車がこう前の方にジャッキを下げるとこう前の方に移動していきますね。でそれだとこの馬をですねこうずらしてやらないといけないんで、これめんどくさい方はこういうですねこう輪止めですね、これをフロントにセットしておくといいと思います。車が動かなければ何でもいいんで、前側と後ろ側にセットするといいと思います。それではジャッキを下げていきたいと思います。先ほど車がちょっと低かったんでね、分かりにくかったと思いますんで、今ちょっと下に潜って説明します。こちら側のアクスルハウジングですね。これですね、この太いパイプとあとデフが入ってる部分があって、こちら側にも伸びてますね。車を運転してるとね、前にダンプカーなんかが走ってて、こういう景色が見られますね。86ってダンプカーとか貨物車とか後輪駆動の貨物車と同じ形式の足回りなんですよね。非常にシンプルでおかしな動きしないんですけども、その代わりやっぱりダブルウィッシュボーンとかマルチリンクとかねと比べるともう設置性は良くないですよね。アーム類とかが部品点数がもう圧倒的に
少ないんでメンテナンスしやすいですよね。あと部品点数が少ないからやっぱりブッシュの数とかも少ないんでお金かかんないですよね。86の利点はやっぱりランニングコストの安さっていうところがありますね。でこちらの、アクスルハウジングって言われてる部品なんですけども、これ通常ですねアクスルハウジングっていう人はあんまりいないですね。フォーシングって言いますよね皆さんね。でなぜこれフォーシングっていうのかというと、アクスルハウジングのハウジングっていうスペルをですねローマ字読みとするとフォーシングなんですよね。昔の技術屋さんはですね、英語に馴染みがなかったんで英語のスペルをですね全部共通してローマ字読みしてたらしいんですよね。それでフォーシングって言ってて、それの名残でですねフォーシングの方が言いやすいから多分未だにですね皆さんフォーシングって言ってると思うんですね。全然役に立たないちょっとトリビアでしたけども参考までに。以上でリア周りのジャッキアップの説明を終わります。フロントタイヤをちょっと固定するっていう方法ですね。その部分だけちょっと補足したくてリア周りのジャッキアップの動画を撮りました。あとはですねジャッキアップするポイントですよね。これまた別の車種の動画をですねアップするときはきちんとその車種のジャッキアップポイントも説明したいと思います。であとは車下げるときはこれと逆の手順で下げていただければ大丈夫だと思いますので、以上でですねリア周りのジャッキアップの動画は終わります。四輪ジャッキアップの説明をします。四輪ジャッキアップができますとほとんどの作業が可能ですね。ミッションを下ろしてクラッチを交換したりとかですね、ブレーキマスターシリンダーなんかを交換した時の、エア抜き作業とかですね、そういう作業ほとんどの作業できますので、これから自分の車自分でメンテナンスしていきたいという方はですね、四輪ジャッキアップの方法を覚えておいた方がいいと思います。で実際にですね使うガレージジャッキなんですけども、こちらのマサダのジャッキを使いますね。メーカーは特にですねマサダじゃないといけないというわけではないんですけども、ここの高さがですね600ミリ以上上がるものを選んでください。こちらは460ミリ上がるんですけども、460ミリだとちょっとトランスミッションとか下ろすのは無理だと思いますね。最初にですね私もこっちのジャッキを購入する前にこちらのジャッキで2段階に車を上げて希望の高さまで上げようとしたんですけども、まずこの高さまで上げて、馬をかけて、でこのジャッキの下に、ブロックを敷いてですねさらに持ち上げようとしたんですね。これ何かの雑誌で見てやろうとしたんですけども、非常に不安定でですね危険なのでやめました。まずちょっとブロックがですね割れたりする可能性もありますし、ブロックの面積も狭いですから非常に不安定ですよね。やっててねすごい危険を感じたので、やめました。そういうリスクを考えれば、こちら買った方がコスト的に安いと思いますね。ですので、こちらをこういう600ミリぐらい上がるものをですね購入して四輪ジャッキアップをしてください。であとスロープが4つ必要になりますね。このスロープを使って車を自走させてタイヤを一段一段登らせていって、ここの位置まで持ってくるわけですね。で仮にですね低床ジャッキを買ってあったとしても、結局車どっち側か、前側からジャッキアップするとして車の前側が持ち上がるとリアタイヤとバンパーの車の一番後ろの方ですね、その間のオーバーハングがありますんで、車軸からですねこのバンパーの端までの距離をオーバーハングと言います。やはり今度じゃあ後ろジャッキアップするときにジャッキが入らなくなっちゃうんですね。そういう理由でですねやはりこういうスロープが4つ必要になってきますね。これはですね、自作してベニヤ板を貼り合わせて、でその後釘を打って作ってあります。こういう形で作ってもいいんですけども、私はこれ分割式にしてありますね。以前にですね非常に車高を低くしていた時がありますので、その時この高さ車の下に入らなかったので、まずここまで乗っけて次にこれを追加してこの位置まで車を登らせていましたね。車重がかかって滑らないようにオーバーラップさせてあって、こういうふうに工夫して作ってありますので、もしよかったら真似して作ってみてください。先ほどのオーバーハングなんですけども、仮にですねフロントをどんどんジャッキアップしていくとここが下がってきますよね。そうすると前を上げれば上げるほどここが狭くなりますので、ジャッキが
入らなくなりますね。仮にかなりの低床ジャッキだったとしても状況によっては入らなくなっちゃいますので、それでスロープに四輪を乗せて車を全体的に底上げしてあげるっていう方法をとります。でここでですね、なんでこんなスロープ使わなきゃいけないの、めんどくさいじゃないって思う方がいらっしゃると思いますね。フロントジャッキアップの時の方法でフロントジャッキアップすれば、ジャッキがこう斜め前からですね入るじゃないか。そうやってやって後ろを上げれば四輪ジャッキアップできるんじゃないのと思う方がいらっしゃいますね。それをやるとですね、非常に危険なんですね。なぜ危険でその方法を取っちゃいけないかっていうことをこれから説明します。まずですね、このように、斜めにガレージジャッキを今セットしてみました。あとですね、後ろ側はですね、後ろ側を先に上げて馬をかけてるっていう想定でリアサイドブレーキを引いてあります。後ろ側に実際馬をかけてですね、斜め掛けを実際やって動画で説明したいんですけど、そうすると馬が外れて事故になってしまいますので、なるべく近い状態ということでサイドブレーキを引いています。それでは今からジャッキアップしてみたいと思います。見ていただいたようにですね、車の前に置いていた工具箱が完全に見えなくなるぐらいまで車がこちら側に移動してますね。ということは車がこういうふうに引っ張られるような力を加えますので、馬の部分がですねねじられて馬が倒れちゃいますね。非常に危険ですので、実際にですね、画像で見てこんなに車が横に動いてるんだっていうことがお分かりになったと思いますので、斜め掛けをこの映像を見てですね、斜め掛けをする人はいないと思いますので、危険なんだよっていうことがお分かりになったと思いますので、斜め掛けは絶対しないようにしてください。車をスロープに乗せる前にサイドブレーキがしっかりかかるかどうか確認してください。サイドブレーキがしっかりかからない車ですと、ジャッキアップ時に後輪がスロープから脱落してしまう可能性がありますので、この点は大変重要ですので、しっかりとサイドブレーキが効くかどうか確認してください。サイドブレーキを引いた状態で駆動力をかけて点検するといいと思います。サイドブレーキをしっかりかけます。駆動力をかけます。それをですね、発進させる時の駆動力をかけて、ここから車が出てですね。バックでも試してみます。大丈夫ですよ。少し動かして最後入れてみるのもいいと思います。これぐらいにけば大丈夫です。もしここでですね、サイドブレーキが効かないようでしたら、修理工場に持ち込んでですね、そのサイドブレーキが効かない原因を探って修理してもらってください。このようにスロープをセットします。タイヤが軌道から外れることのないように前後からチェックしてください。車両を自走させてスロープの上に登らせてください。この時にですね、思ったよりアクセルをかなり吹かさないと車が登っていかないことにちょっと驚かされると思います。これはどういうことかと言いますと、この台車が仮に車だとしますよね。四輪のスロープを乗せるっていうことは、この車全体を持ち上げるエネルギーが必要なんです。これ台車持つと結構重いですよね。でも片側だけ持ち上げるのは結構軽いですよね。でこの片側だけ持ち上げるっていうのが、この後輪だけをスロープに乗せるときに必要なエネルギーになりますね。なので後輪だけをスロープに乗せるエネルギーと車全体をですね、四輪スロープに乗せるときのエネルギーが全然違うんですね。そういう理由で四輪をスロープに乗せるときっていうのはかなりアクセルをかけないと登っていかないので、一段一段ですね、着実に登っていって一番高い位置まで乗せるようにしてください。それでは実際に車両をスロープの上に乗せたいと思います。
これで準備ができましたので、前側からジャッキアップしていきます。必ず前からジャッキアップしてくださいね。ちょっと勘のいい方だったらお分かりになると思いますけども、後ろからジャッキアップしちゃうと、フロントタイヤはブレーキが効いてないんで、ジャッキアップしていくとこのスロープから落っこっちゃいますよね。ですのでフロントからジャッキアップしてください。タイヤ外す用事がある人はですね、ホイールナットを緩めておいてくださいね。マサダのサービスジャッキについて説明します。こちらのロックノブでこのシャフトを3段階にロックすることができます。でこれをノブを引き上げて右に回すとフリーになります。このような状態ですね。で大体斜め45度くらいのところでロックできて、あと水平位置ですねでロックできるようになってます。これを状況によって使い分けます。ロックノブは近くで見るとこのようになってます。このロックノブの先はどうなっているかと言いますと、このようにですね穴が開いてますね。でこれでロックノブを引っ張るとこのようにですねロックノブの先端が穴にはまってロックされるような仕組みになってます。ジャッキを持ち上げるにはこのロックノブを解除してこちらのつまみを右にいっぱいに出します。それでこのシャフトを上下に動かすとジャッキが上がります。バルブを閉めるつまみはこのようになってます。ここにクローズオープンって書いてありますね。で右に回すと閉まります。でこのバルブのつまみを左に回すと油圧のバルブが開いてジャッキが下がります。このジャッキの場合はですねペダルがついてまして、この油圧バルブを右に回して閉めて、このペダルを踏むことによってもジャッキが上昇します。これがですね最初のジャッキアップポイントにセットするときに非常に役に立ちますね。で同じくバルブを左に回すとジャッキは下がります。ペダルは拡大するとこのようになってますね。このジャッキの場合、このシャフトがロックされることによって取り回しが非常に楽にできますね。ここにステップがついてますので、ステップを踏みながらこのシャフトを手前に引くと自由に動かせますね。で斜め45度ぐらいにシャフトをセットしても楽に動かすことができます。でこれでフロントはセットできましたね。で先ほど説明しましたように、この状態で斜め掛けしちゃうとこの馬が外れちゃいますので、絶対に斜め掛けはやらないでください。これ今からジャッキ真後ろに持っていって、真後ろから持ち上げます。でスロープの恩恵でジャッキが楽になりますね。晴れて四輪をジャッキアップすることができました。これでですねじっくりとですねメンテナンスを楽しんでください。あと注意点がありますね。車の下に潜るときにねネイタを使用してください。ネイタの説明はこちらです。こちらが私が使っているネイタですね。キャスターがついててこう自由に動くようになってます。でここクッションになってまして、長時間の作業でも痛くないですね。あとですねこちらでヘッドレストっていうんですかね、こういう調整ができますので、これも長時間の作業に適してますね。首が疲れないですね。でネイタも好みがありまして、軽い方がいい人もいらっしゃれば
あとここの部分がね別にクッションになってなくてもいいっていう人もいらっしゃいますんで、私はこれが好みなんでこれを使ってますんで、種類もたくさんあるんでじっくり調べて、自分の気に入ったものを購入してください。ご覧いただきましたデータを使って車の下に潜って作業してください。なぜデータを使ってくださいって説明しているかと言いますと、地震が起こった時にですね、車の下に潜っていってすぐに脱出できないとですね、死亡事故が起こってしまいますので、あまり段ボールとか敷いて作業しない方がいいと思いますね。で、脱出経路を確保してですね、例えばこのように車の下に潜って作業してますので、そうすると周りに工具とか置いたりする必要はあると思うんですけども、この自分がですね脱出する逃げ道だけは確保しておいてくださいね。そうしましたら、グラグラって揺れて地震が来たなと思えば、このようにですね、素早く車の下から脱出できますので、必ずネイタは使用してください。この馬をかける作業というのはですね、メンテナンスの中で最も重要なんじゃないかなと自分は思ってます。馬から車が脱落するようなことがあればですね、かなりの確率で死亡事故につながりますね。死んでしまったら整備も減ったくれもないですよね。というわけでですね、馬は確実にセットして安全に楽しくメンテナンスを行っていただきたいと思います。最後までご覧いただきましてありがとうございました。